ック選手権試合、さあとうとうやってまいりました。本日の主役、滝井洋介。スーパーキングで子供たちの指導を行っています。さあ、それになりますね。さあ、プロの復元、こちらバハムート、負傷で5ヶ月ほど休養していたんですけども、本日が復帰戦、復帰と同時にね、タイトル挑戦です。なかなか期待ですね。大橋選手が一発でガードを張ってきました。さあ、バハムート選手もですね、先週行われた大会試合で、滝井選手にね、お会いに恥をつかせて、見えてきましたからね。ここはね、滝井洋介の、ここはね、やって、爽やかな動きで相手を衝動してまいります。滝井洋介。さあ、しかもね、滝井選手がタッチパートナー、後藤哲也、先ほどね、プロレスコーチ。ラットというチームのリーダー、ラットのね、反則、等々、不当な練習でございます。それをね、総合者リーダーということで、タイトルと挑戦でいるんですけども、今はね、アイラブステートというタイトルを保持しています。チャンピオンですね。さあ、ちょっとこちら続いております。さあ、
10分経過、10分経過。さあ、バハムートの妨害で滝井洋介、タッチするのが難しい。滝井洋介、残念な接触します。
こ
大の字になってぶっ倒れてしまいました。そしてコーナートップから滝井洋介が来て滝井洋介、側頭部にハイキック。